たいた。くつろいどんのこれちゃんとそれぞれトイレがいくつかあるでなほら持ってきたよ。これ、はい、これあら、あ、通り過ぎか。これ尻尾短いなこれ。猫の匂いするんかな。中にどんだけおるんだこれ。おやつの時間。おやつの時間になると出すの。